どうもこんにちは、おっさんゲームズです。スプラトゥーンヒーローモード進めていきたいと思います。本日は09 UFO は実在した目撃ハイカラシティでいきたいと思います。 ZL ナマズを取り返す。いきます。なんだあれは、トルネードタコプターじゃ。はい、何トルネードに注意、引きつけて避ける。ごめんなさい、言うのが遅い言うのが遅いな。どういうことトルネードタコプターと言われましたね。しばらく ZL で隠れたらこっちを見失うぞ。はいはいはい、怖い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 。周りをしっかり縫いながら、突撃。はいはいはい、おーおー、なんかすげえ怖かった。おっとっと、うわーよよい、なんだあれは。任天堂さん、ちょっとこれ子供にやらせていいんですかね。あー来た、うわーえーい、キャッツらどこから来よるかわからんぞ。わからんのかい。あー やられてんの。嘘。あーあはん、怖い怖い。でかすぎでしょ、一発でかすぎでしょ。あーやだやだやだ、しっかり打っていこう。うわっと、おー怖い怖い怖い。しっかりやっていこう、丁寧に丁寧に潰していく。よし、うおいー逃げる。ヒットエンドラン、おーいしょ。うわっ、逃げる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 。いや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 、こういうやらしい、全然こういうゲーム。うわーだからこいって、子供にやらせてもいいんでしょうけどね。ちょっとあの大人の俺が単に見てるだけなんですよ、いや別に全然任天堂さんをディスってるわけじゃないんですよ。任天堂さんに嫌われてしまったら私配信がやっていけないんで、もうね、任天堂さんはあれです、世界の、世界に行ける、企業ですよ。本当もう僕は不死鳥だと思ってますんで、任天堂は。昔なんですけど、プレステがすげえ売れた時期に、うわー、何も話せないこれ。任天堂がちょっとなんかこう元気がなさそうに見えたんですけど、あれですね、やっぱ見事復活ですよ、Wii で。今回も今回っていうか、この2017年のスイッチで、まあ基本売れるだろうな、あとは結果論ですけど、私自身はそう思ってましたね。うわっと、なんだこれ、なんかすげえ、これが甘木のね、はいはいはい、もうなんか結果論ですよね。もうみんなそのスイッチはいけると思ってたんでしょうけど、やっぱすごい会社ですよ、任天堂。日本優良企業ランキングっていうランキングがあるんですけれども、何年か連続で任天堂さんは1位だったんですよ。それほどのすごい企業だったんですよ。なんか Wii の売り上げだけで全世界で、うわいおい、1億台でしたっけ、半端ないんですよ。すげえことやってるんですね。当時の岩田社長すごかった。岩田社長がなんていうんですかね、まあちょっと天国に行かれて、ちょっと大丈夫かなと思ったんですけど、僕が心配するほどでもなかったですね。
すごい人たちがいるんで、どうやって進めばいいんだろう。よし、電動はすごい会社ですよ。もうとりあえず任天堂にコビフを使っておくと、長いものに巻かれたいので、長いものに巻かれるとかいうか、そういうレベルじゃないんですよ。長いものにもぐるぐる巻きですよ。あー、やられた。ちょっとすいません、真面目に言えない。よし、あっぱれ。どこに現れるのかな。おーい、うわい、いくら取る、いくら取る。ああ、怖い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 。だからダメだって。もういくらいいや。チェックポイント、チェックポイント。うわーい、なんだろう、怖いよ、怖い怖い。よいしょ。うわー、急げ。 Z より飛べ。ん？お前は何をしたいんだ？戦えってか。いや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 、怖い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 。いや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 。うわー、おぉ、いやっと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 、あそこ、ああ、勝つ気がしない、勝てる気がしない。うわあ、ここでエクサイトで勝ち方を教えるぐらい俺に。うわあ、近づけない、近づけないって。逆サイ行く、逆サイつくぞ、逆サイ。よっしゃー、倒した。おお、電磁ナマズ発見、確認されたし、なんて分かった、勝ったけど、なんかアングルはすごく悪かった気がするぞ。まあいいでしょう、クリア。 UFO は実際した目撃、ハイカラシティクリアいたしました。続く。あ、
すみません、ちょっとあの微妙な勝ち方してしまいました。あの最後なんか勝ったのか負けたのかよくわからんというか、まあまあ勝ったんですよ、勝ったんです、いいんです。でというわけで、まあクリアいたしましたので今日はこの辺にしておきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回。